タイのもち米カオニャオを電子レンジで炊く方法です。カオニャオ 500g のお米を水に1時間以上浸して、お米と同量の水をこのようにひたひたの状態にしておきます。これを今から電子レンジにかけます。このように蓋をしてます。そして電子レンジにまず約4分かけます。まもなく4分経過します。電子レンジから出してみましょう。4分経過の時点ではまだ出来上がりではありません。上下に、出来栄えのムラがありますので、これをしゃもじなどで入れ替えます。まだ下の方に水もこの通り溜まってます。上下を入れ替えましたら、またこのように平らにしておきます。これをまた電子レンジに4分かけます。電子レンジの時間はお米の量や電子レンジの性能によっても違うかと思いますので、各自でその辺は調整の方をお願いします。そして先ほどと同様にこのように蓋をします。そしてまた4分かけます。まもなく4分経過します。電子レンジから出してみましょう。いい出来栄えですね。よくできています。あとは余熱で。このように蓋をして蒸らします。